構え、おお死んだ、ビリビリビリドーン、あるある、バリバリ。いやでもこの大ダメージで結構ゲージを回収できて、問題ないゲージが今77%あるよこれ。番長から覚醒を飛ばしたいという強い意志を感じる。強すぎな。捕まえて、はい、どうバラのリバーさん。闇スーパーレグ、あのムーブはいいよ。いやこれでもう一回 100% 溜まる可能性はある。まあね、もう一回 100% 溜まれば。タイさんが時間を使って、あ、SB シレミスか、増えていくゲージ。これはお、補正切り、お、暴れた、お、あ、そうなる、間に合わない、捕まえて、ゲージが 100%、 おー、これはあなんてこった。いやでもこっからの、こっからの片目はあと10秒、時間がない、消えている。いい勝負、ワンダイブを逆切りで押し置き、まあね、いい勝負だった。これちょっと待って、シャドウ番長なんか強くない？全部勝ってるよ。そうだね、これはお見事。いや楽しかった。次のもう一回イケメンが来るよ。これビューで果たしてこっちだろ。ペルソナ4ジ・アルティマックス、まあ、SD して影パンチを、リュウのバーチョン、ここは夢と現実の精神と、めっちゃこれはこのゲームの最頂上決戦が、頂上決戦見えるんじゃないですか。下克上、眩しいよ、頂上決戦っすわ。主に 75% 使った技が眩しいよ。いきなりピッチャーからのすごい気持ち悪い動き。お前いい読み通した、いいなぁ、死んでっか。おぉ濡れている、失礼した、ゆっくり見てる、真相現象しっかりあるね。パントラパントラ、あーかっこいい、素晴らしい、落ち着け、ジャンプ 2B が謎のめくりを見せるから、下さんにやられました、ゲロ吐きそうになったよ。これは覚醒ないかな、まだ、お、すごいらしい、よくよ、これは、あれ、俺マルケン、あんたグネグネ動かないよ、動く結構動くよ。あいつもいい加減闇だからな。
出た謎の衝撃波ジャンプ 2B。 うわあれヒットボックスすごいよ。これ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 は体力追いつくね。ギリギリ確定したよ。おおおお、いやなんだと足が強い、足が長い。やっぱイケメンだわ。やっぱね、イケメンの足は長いんだわ。この地球おお、いやでもこれはまあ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 、お待って、BCC おお投げた。いや我慢できねえ。いやーやっぱイケメンの鍋は熱いか。鍋でこっちを。いやーちょっとイケメンの壁熱かったね。あーすごいね、メギの蹴飛ばしても熱くねえんだあのキャラね。交際してたよ、うん、おっしゃ。今勝ったの？なたきじさんの方？なたきじさんの方だね。いいやつほど早く死ぬのさ。これで1回戦が全部終了しましたね。いるよ、目の前にいるだろ。シュードさんね。まだ出番が来ないんだ。シードだからな。うん。シードで出番来るまではね、ちょっとマイク握ってもらおうかなっていう。いやもう勝っても負けても煽り続けるよ。本当に。まあチームメイトいるからね、でも、ね。うむ。うん。さよう。それはちょっと優勝してあげないと。で、トーナメント表はね、URL。ここもね、URL に載っけてるんだけど。闇に見えるってさ、もう目が曇ってるよ。番長使ってみな、光だから。一回使ってみるだけでこう、やっぱね、番長が光だと確信できるよ。まあ番長は使えば。使えばわかる。やつは光だ。プレイヤー名とキャラ名はね、ちょっと店員さんが管理してるので、ちょっと載せづらいです。すいません。あ、はいはい。とりあえず次は、シャドウチーム対、順平幹事だね。ほう。シャドウ番長、シャドウ花村が、のどごろうさん。で、超アッセンバスターズが、シェさんの順平と、カワボウさんの幹事。あれはこうだよ、ほんと。地方に光を与える一筋の光。さあ、みんなで大試合を始めちゃってください。さあ、ワンピーが起こったのがね、超アンテナのカワボウさんの感じ。ここは夢と現実、シャドウバッチョ。俺の力、キュッと見せるぞ。あなた、抜けたまわりました。さあ、シャドウバッチョ1回戦では何かが起こる予感がするぞ。まあね、ちょっと眩しすぎる気がしなくもないんで。安全させて、藤木の逆入れ、裏にも強いよ、幹事のしゃがみ。いやいや、見えている。おっと、暴れつぶしがあまりに負けて、なんでほどだ。マジがケツメブ。あっあった、問題なかったわ。おっと、これは大逆転。ミスらなければ。ドン、ボン、おお、やりきった。
まあ、まあ、安定コンボだね。うん。いや、嘘じゃいけないから。喧嘩劇で死んでたよ。おっ、バーストないよこの子。ドン。おっと出ない。これはきついか。往復し始めた。滑り込め。しっかり締めてるあたりは。モップ、動けない間にはモップが刺さって暴れてんじゃねえよと。ハンジは確か一応まともに格ゲーしてなくもないから光だった。光の上位。まあなんだ、なかなか頑張ったんじゃ。無属性が光に挑む。エルサの4 G アルティマックスウルトラスープレックスホールド。バッコーバセー。ここは夢と今闇だったはず。精神と物質の闇の宇宙だったから。あなたのお姿とその分は一味違うぜ。受け回りました。まさかシャドウチームがいるとは思わなかったよね。いや、すげえ活躍しててね。やっぱ番長は強えなって。マイクリアフィット、マイクリアフィット、暴れつぶしの V の字切り。そう、このキャラボコスカは減るのだ。アウトを取りたい。アウトを取ってチェンジ。アンルイ、しかしバーストがないから。アウトを取りたい、アウトを取りたい。おお、宝石。なんだと。おお、なるほど。ああ、そういうタイプ。周りで使ってる。スーカージャ残し。もう捕まえた。4点から先に進まない。点が入らないね。おお、怒られて欲望。点入らなくなっちゃったね。ね。やられっぱなしでいいの？頑張って。ゴリゴリ減っていく。ペルソナがよく見てる。おー、見えてる。一回落として。落として。もう一回 100% 食べたいね、これは。一緒にね。お、これは？これは 100%？ あー、なんだと溜まって。
確かに見えてるけど、シャフトの火力は。お、捕まえて。うわー、なんてことだ。おーホームラン。ホームられた。ワンピーガは見事に勝利しました。再戦希望ならいつでも受け取って、なんなら野球勝負でもいいけどな。さあ行きましょう。ガンジタイガースパーティーゴー。じゃあ出番です。はい、ありがとうございます。じゃあこっちでお願いします。はい、じゃあ、実況の音声を拾いますね。キットカットさん出陣です。31でキットカットさん出陣です。ペルソナ4 The Ultimax ウルトラスープレックスホールド、お待たせいたしました。おさ、これこの試合見たかったってお客様多かったんじゃないですかね。はい、下半身タイガースと、サーティンワン。さあ、まあ、準備できたみたいでスタートボタン押してもらって、ワンピが刺ったのは、アヒルラウトで、ツーピが刺ったのはシュートミツル。いや、ミッドカットですからね。あなたの行くぞ。間違いで、間違いでいいかな。まあ、シュートでいいか。シュート。ミスターキットカット長いんで。長い。シュートでいきましょう。さあ、ナオトとミツル。行かせてもらう。アルテミス。さあ、前作覇者。シュートミツル。アナミで。さあ、逆に入れてナオト切り返して。さあ、ナオトが固め始めて。サイドのカウンターで当たって、ここから3戦近く。1回6目でアドバンテージ取っていった。逆ギレ、おっと、ちょっとよく見ている。さあ、ナオトがバス入って確定。さあ、ワンアウトのところフィードロー入って、さあ、エースリーでカウンターが当たっちゃって、エインポのトーンはシュートミツル。ダイヤウンド、ドローで OK。 さあ、初戦ドラフ。さあ、エースリーで取ってダメージを残すか、つながらず、おとがめはなし。さあ、空投げ、まだ空投げして狙っている。逆ギレ、センターフ、逆ギレ、体力が多いから、ね、さあ、ナオト側非常に苦しいところではありますが、足払い、さあ、肩に入ってか、さあ、持っていけず、さあ、だってさあ、ベルスクナー置いて、スクナー置いて、もう何も起きて、これがカードしてる。あー、当たっちゃって、さあ、SD、SD の手方、パラがナオト、ベルスクナーなくても、ミツルはいけるんです。さあ、投げ入って、さあ、当たったところは、ビードローで当たっちゃって、さあ、テンポで選手はシュートミツル。ドローは親ブラの限り、お前に勝ち目はないみたいな。何度もかけた。帰り討ちにしよう。じゃあ、次、大将戦でございますね。誰一人邪魔はさせない。
一。さあ、対照戦ですね。佐久間ラリーと、小一ゆかり。小一対佐久間さんですね。お名前を伺っておくといたしましょうか。私の出番みたいな。25%で歌いしないか。最高ない師範だ。小一。小一のゆかり。勝利の女神はどちらに微笑む。さあ第一ラウンドは。さあ当たってしまった。ジャンシングさあ逆に切り返して。さあシューティングに持っていきたい。さあアローが当たっちゃっての。今のは空が不可のポンコツか。さあラリーがカウンターで下から走り返っちゃっての。意地はできず。さあ、タイ君よく見ている。さあ、カウンターさんも打撃返して。おっと、これはうまい。お正義に、さあ、下がりで当たって。さあ、2点。さあ、まあ、これはちょっと高さ的に足りなかった。いい空中ガード。さあ、ジャミカウンター、これは殺しきれるよね。さあ、これは一本戦したのは、ザクマ・ラビリス。第2ラウンド。さあ、足を背負ってしまったゆかりではありますが、ここで持っていけないところですありますが、立ち回りで少しずつラビットから減らしていく。ワード買った。少女でやったので当たってしまって、この死刑であって逆切れ。さあリアドメが当たっちゃっての。さあ SK で抜けたが、状況はあまり変わってはいない。いや、なんとか抜けれたところではありますが、当たっちゃってトントンカルシーだ。さあ逆切れ。さあラービー使って、これはちょっと、あーこれは死んでしまった。あー出ない。なんで、あーこれはなんで、あーまあこれ出してしまう。あれ間に合っている。あーなんとか生き残っている。さあ状況的にはちょっとラビリス心が停止できているものがある。さあゆかり側シューティングするジョンボブロにしかついての投げ。さあ一本取り返して小一ゆかり。もったいない。さあ落として逆切れ直下している。さあ今のもレールから直下しての。ラビリス側近づきたいところありますが、さあ体育やったところをしっかりとがめられて、おっと SP に死んじゃっての。ラビリス側まさいで確定。このゲージは青を調整できない。少し厳しいところがありますが、おーっとおもむろ構えて、あーいいな、立っちゃって。これはどうなる、どうなる。このあれ補正切れてる。補正切れてる。補正切り、ここまでがコンボでした。勝ったのは31。あ、そうだ、逆転勝利。オンランだからね。オンランだから。アイリスのお姉さんっていうだけあって、さすがに強かった。これから仲間としてよろしくね。コメント見たい、コメント。コメント見たい。そこでも見れるよ。でもこれ。さあ、でももうさすがに試合に集中してくれて。うん、大丈夫なんで、はい、じゃあ今度は優勝者コメントで待ってるよ。せっかくだからちょっと上の方にして。はい、じゃあ次行きましょう。はい、目黒製鉄所と、先般ナタキシ。火広くないとか。はい、じゃあこちらの方で頑張ってください。 OK、 持ち上がった。お、じゃああと頑張ってね。ペルソナ4ジアルティマックス。
ウルトラスープレックスホールド。反省会中です。反省会中。カメラ映りたい人、今回してくださってますよ。回してください。カメラ映りたい人。はい、ありがとうございます。さあ、カメラで終了しました。はい、じゃあ次行きましょう。はい、バンビー側座ったのが目黒製鉄城のタイツのクマ。設備が先般なたきし座ったのは、さあ、アグレードのシャドウ番長。あなたのお姿とその分身、ペルソナをイメージなさってください。それでご分。さあ、さあ、クマ対シャドウ番長。ラウンド1、ファイト。じゃあ始まって、さあ、最初にファーサーが取ったら番長。いや、次ではとがめられちゃって、のお金のバージョンが入りますから。ジューリックすごいな。さあ、投げて、さあ、中段。あ、もう一応見せちゃってんの。さあ、投げが使っちゃったか。さあ、逆ギアが止められて、さあ、3100。これは確定ではない。さあ、投げ子をやって、のミサイル締めではない。おっと、さあ、滑った。さあ、番長体力がそんなに怒りございませんか。ああ、フェイダーの当たっちゃった。さあ、学生状態がそんな減らない。さあ、投げ潰しの細かな程度。さあ、マシンギルミスらなければまあ問題ないっしょ。さあ、今のさんはタイツクマ。多分普段は表なんだろうね。さあ、第2ラウンド。さあ、カタッチを固めに入って、ノーアド耐久よく見える。さあ、だってこれ一番強いやつじゃない。なんか違ったか。さあ、と逆切れしてもとがめられちゃった。さあ、 SP したじゃんか。さあ、投げすかしからのまた投げ。コンパチンってしまったか。ちょっと俺のボケじゃないですかね。さあ、なんだ、さあ、かっこいい。さあ、5300からのまた減る6000。さあ、中段マジにでパス買っちゃった。これは殺しきれないけれども、おー、これなんだと。なんかいろいろあってシャドウ番長は1本取り返す。さあ、第2ラウンド。さあ、ファーストアタックで千代城A 型目が投げ入っての、さあ、投げ返し。さあ、投げで3200。あ、またなんだこのゲーム。さあ、クマが最初にまた入って、さあ、これ、あれ、これやばいんじゃん。あ、死んだ死んだ死んだ。ミスらなければ SOB。 さあ、シャドウ番長見せてくれる。そして、かっこいい、この子もイケメンだな。今からかっこいいでございます。劇的逆転勝利、存分に実力を発揮。さあ、次、大将戦ですね。全部で、ワンピー側、スタートな、バワルー選手のミツルと、竜の、あ、違う、釣りがスタートが竜の番長、ミツルと番長ですね。
遊べるベッドルーム。ここは夢と現実、精神と物質の狭間にある場所。